守護木星よ、嵐を起こせ、雲を呼べ、雷を降らせよ。シュープリームサンダーデカレーゼ。シュープリームサンダー、もう一度いきなりどついちゃった。生まれつきせっかちで早口だからつい変な口癖がついちゃって、出ないようにはしてたんだけど、興奮するとついね。あなたは大丈夫だった？私みたいに変な口癖が出てなきゃいいけど。じゃあミナト、何も言わなかったのね。まったく。そう、私はあなたの。そっか、お兄ちゃんの最後の笑顔。お兄ちゃんは私を守れたことを確かめられたから笑ってたんだ。どうしてだろう、どうして私はそれをずっと忘れていたのかな。ごめんね、お兄ちゃん。また向こうで一緒に遊ぼうね、お兄ちゃん。無礼極まります。本家跡継ぎの後宮クラウスに向かっての暴言です。これはお父様に対する裏切りよ。そんな輩に本家跡継ぎを名乗る資格はないわ。比喩にこと書いて。即刻ここを出て行きなさい。黙るがいい、この下女が。何を。緊張をほぐそうと思って。真っ赤になって可愛いのね。ただいま。あ、みことちゃん、何泣いてんのかな。あらら、うん、これなら大丈夫。本当？みことちゃんがいい子にしてたらきっと治るわよ。本当に本当？もしかしてサンタさんが直しに来てくれるの？あ、サンタか。今春だけど。うん、そうだね。あのおじさん、ママの友達だから頼んどいてあげる。友達なの？マブ。だから今日はもうおねんねしましょうね。